暇だ。あの某ウイルスのせいで、外出できないし、ゲームするのも飽きたし何をすればいいんだ。よう霊夢、暇してそうだな。マリサ、おはよう。そんなに暇ならその辺散歩してきたらどうだ。散歩は毎日やってるよ。それでいて時間が余ってるから問題なのさ。じゃあ勉強しろよ。いやーそれはちょっと。違うっていうか。ふん。春休みに、ふととチルノとマリサと私の4人で行くって計画してたピクニックも中止になっちゃったじゃない。そうだけど、仕方ないだろ。私は諦められない。首を長くしてずっと待ってたんだから。首を長くして、霊夢、今日は首長言う、について話すぜ。オーマイガー。改めて首長竜の解説を始めるぜ。了解っす。首長竜は、中世第三畳紀後期に現れ、ジュラ紀、白亜紀を通じて栄えた水生爬虫類総称だ。首長竜類にはその名の通り首が長く頭が小さいプレシオサウルス類と、首が短く頭の大きいプリオサウルス類の3つのグループがいた。主に魚を食べていたと思われる、非常に長い時間をかけて繁栄し続けたが、他の大型水生爬虫類同様、中世代の最後の大量絶滅を乗り切れずに絶滅した。まずは大まかに解説するとこの通りだぜ。首長竜は2つのタイプに分かれていたのね。そもそも、首長竜、と命名したのは誰なの？もともと、長首竜、蛇首竜、などとも呼ばれていて、統一されていなかった。それどころか、当時の非学術の範疇では恐竜との区別さえ曖昧であった。そんな時に双葉鈴木竜の発見に伴って、長谷川義和さんという方が、首長竜、と命名した。へい、長谷川さんという方が。ではまず、プレシオサウルス類の首長竜を見ていこう。まず最初はプレシオサウルスだ。グループ名と一緒ね。発見当初は水生の生き物であることから、魚類と爬虫類の中間的生物、その中でも爬虫類により近い、と推測され、爬虫類に近似した、という意味で、プレシオサウルスと名付けられた。体長は2から5メートル、尾は短く、遊泳には役に立たなかった。そのため遊泳は4つの足を使って行っていた。四肢は大きくパドル状のヒレになり、これをオールのように使って泳いだとされる。ボートを漕いでるような感じかな。プレシオサウルスはこのヒレを前後に漕ぐように動かす方法と、上下に羽ばたくように動かす方法を組み合わせて泳いでいたと推定されているぜ。泳ぐ姿想像してみると、結構可愛らしいわね。体の構造上泳ぐスピードは速くなかったが、機動性に富んでいたと思われる。おそらくはイカなどの軟体動物を捕食していたと考えられている。さらに最近の研究では首は下に曲がっており、それ以外の方向に曲げるには制限があった可能性がある。首が曲がっていたって、ネッシーと似てない？ネッシーは、イギリスのネス湖に閉じ込められたプレシオサウルスが、世代を経て進化していったものではないかと UMA 研究家から仮定されていたが、ネス湖自体は地質学的には新しいため、首長竜が存在している可能性は極めて低いと言われているぜ。そっか。でもネッシーとかいわゆる視聴竜生存説は夢があるよねー。2番目は、プレシオサウルス類のエラスモサウルスを紹介するぜ。首の長さは8メートルと首長竜の中でも極めて長く、体長は約14メートルに達する。首は76個の骨からできていて、自分の体の側面まで自在に動かすことができたと言われる。ただしこうした動きは水の抵抗を高めるため、泳ぎながら首を曲げる動作はしなかったのではないかとされる。首を自由に動かせたのね。ろくろ首みたい。エラスモサウルスは、リボンのトカゲ、を意味する。なんでリボンなんだろう。リボン結びができるほど首が長いからかな。同じくプレシオサウルス類の最後、双葉鈴木竜を紹介するぜ。全長は約7ム。日本国内で化石が初めて発見された首長竜として有名だな。双葉鈴木竜の化石は1968年、福島県にある双葉荘で当時高校生だった鈴木少年に発見された。この頃、各大陸に比べて面積が小さい日本列島では、首長竜や恐竜など中世代の大型爬虫類の化石が、発見されることはないと考えられていたが、双葉鈴木竜の発見により、こうした定説が覆された。鈴木少年やるねー。双葉鈴木竜の特徴は、目と鼻の間が他のエラスモサウルス科の種に比べて離れていることだな。日本にも首長竜がいたんだな。なんだかワクワクするね。以上がプレシオサウルス類の代表的な首長竜だ。次に首長竜の2つ目のグループ、プリオサウルス類を見ていこう。プリオサウルスといえば、首長竜の仲間ではあるものの首が短く、中世代の海に君臨した最大級のプレデターだ。次にプリオサウルス類のクロノサウルスだ。クロノサウルスは、オーストラリアなどで生息していた。名前の由来は、ギリシャ神話の神クロノスから来ている。クロノサウルスってかっこいいわね。クロノスはゼウスの父であり、息子による権威の剥奪を予言されたため、自分の子供たちを次々と丸呑みして腹中に封じてしまう、という逸話があり、巨大な顎を持つこの生物の名前として採用された。頭骨は3メートル近くもあり、全長は13メートルにも及ぶ。顔でっかいわね。また口は長く伸びた三角形となり、顎には最大30センチメートルに達する鋭い歯を多数持っていた。少しワニに似てるわね。
そういえば、ツイッターで話題の100日後に死ぬワニの100日目が今日なのよ。本当に死んじゃうのかしら？私はまだその漫画読んだことないからわからないが、面白いのか？ちょうど今日で完結するし、ぜひおすすめするよ。余談はここまでにして、次に行くぜ。次に紹介するのは、ディオプレウロドンだ。ディオプレウロドンは、ヨーロッパに生息していた首長竜だ。当時の海域において、食物連鎖の頂点にいたとされる。頭は大きく重厚な作りであり、逆に首は短かった。大半の海生爬虫類は水中では鼻を閉じているが、ディオプレウロドンは水中でも匂いを感知できる構造であることが判明し、正確な匂いの根源を調べていた可能性が高い。さらに、視力も優れていたと推定されている。マジで最強クラスの首長竜じゃん。前方のヒレ足は上下に動かし、後方のものは舵取りや水を後方へ蹴り出しての加速に使われたと推定されている。あら、首長竜の中でも特殊な泳ぎ方ね。獲物を奇襲に有効な加速力はかなりのものであると考えられており、抗菌は強力であったことが伺える。抗菌って何？咀嚼する力だな。噛む力と言ってもいいか。噛んだものは意地でも逃がさない様子が伺えそうね。あとはシモレステスやペロネウステスといったプリオサウルス類の首長竜もいる。資料がなくて紹介できないがな。参考文献なしか。残念。最後に首長竜の特徴をまとめると、一つ、主にイカや魚を食べていた。二つ、四本の足は大きくパドル状のヒレになり、これをオールのように使って泳いでいた。三つ、首が長く頭が小さいプレシオサウルス類と、首が短く頭の大きいプリオサウルス類の二つのグループがいた。この三つをぜひ押さえておいてほしい。首長竜のことがよくわかったよ。一人一人に特徴があることもね。解説は終わりだぜ。いやーけど、ピクニックが中止になったのは残念だな。でしょ。結局今日から3連休だけど何もできないし、ニュースは某ウイルスで持ちきりだし、無理やり外出しようと思ったこともあるけど、やっぱり怖いし、世界中のみんな今相当体がなまって、イライラしてるんじゃないかな。本当にいつ収束するんだろうな。ウプ主は動画投稿してるから暇ではないらしいけど。そうだな。両つべで動画を投稿するっていう新たな趣味を見つけたおかげで、おかげさんで暇ではないよ。両つべ投稿ってそんなに面白いんですか？私もやってみようかな。霊夢がやるって言っても、どうせ〇〇やってみた、みたいなエンタメ系だろ。いいじゃない？暇なんだし。せめて顔出しはするなよ。下手にやっても黒歴史になるだけだからな。俺のこの動画は黒歴史にはならないか？それは視聴者の方が判断することだからな。まあ私は美黒歴史になる気はするが、私は黒歴史になるとは思わないよ。俺は解説系動画なら黒歴史にならないとは思うが、ネタや茶番が滑ってる可能性があるから怖いな。解説動画は内容が硬くなりやすい傾向にあるから、程よくツッコミとか茶番挟まないとな。ウプ主さんは動画をどんどん作っていく中で、面白スキルを磨いていくしかないんじゃないですかね。そうだな。頑張ってみるよ。では今回は首長竜の解説でした。ご視聴ありがとうございました。